麗な滝を見ました。滝の名前は後日調べてみないと分かりませんが、素晴らしいところでした。フラットな山道に参りました。いいよ。ちょっとこれ。はい、どうぞ。どうもどうも。奥多摩ウォーキングトレイル。腰沢っていう。腰沢の本当にさ。こちらの風景が、下流です。越川という場所の下流になります。越川にかかる橋の上からぐるっと360度回ってみました。こちらが我々今来た道です。これがこちら、これから向かう道です。ここから山の骨の道になります。で、元に行って帰ります。後の方面は橋を渡っていきますよ。先ほどから越沢って言ってましたけど、正確には小井沢ということです。では坂下の方に向かいます。こちらの方向が、鳩の巣の方向になるというふうに思っておりました。
石畳になっています。この辺は雨がよく降るんでしょうか。雨がよく降りそうだ。しかし石畳は滑りやすい。気をつけないと。手入れもされているわけです。鳩ノ巣渓谷の散策の道の、唯一の登りだというふうに言われています。道中安全にということでありがとうございます。今松の木の尾根の道を登っていきます。高瀬、鳩ノ巣駅、ここは大名沢ということです。御岳山まで3時間、鳩ノ巣まで20分、あと7分は急な登り坂です。もうちょっとですね。もう少しでしょう。何度もお会いしますね。もう今日はだんだん晴れてきて気持ちいいですね。ねえ、今日もいいですね。いいですね。よかったですね。あの、十何歳の時にこっちへ登ったんですか。登ったっていうか、遠足。遠足。
あのいやここじゃなくて下を通りました。あ、そうですか。鳩ノ巣渓谷に行って、それから氷川まで、昔氷川、今奥多摩ですから、そこまでずっと歩いたという、ね、でここったらここ初めてですね。ここの道は初めて。あれといいですね。いや私は今日連れてきたって。この道は予想以上。あ、予想以上に、ね、私もね、予想以上にええなと思った。すみません、ここには休憩座るベンチも用意されています。こちらから見た風景は前に大きな山があります。